川松、用意ができたぞ。本当に良いのだな。ああ、ならばもう何も言うまい。おでん様のかつての愛刀、そして地獄の底まで切り伏せる閻魔、そしてその閻魔はそなたのものだ。先に言っておくが、この国で閻魔を手なずけられたのは